今回はこのノート e パワーというお車に、お手持ちのレカロ DSE という、ゴージャスな、大柄なシートを装着する作業の模様を簡単な動画にしてみました。こちらのお客様はなんと1999年よりのご愛顧をいただいておりまして、その間ちょうど両手ぐらいで間に合うようなシートのお求めをいただいております。今回もお客様の体型お好みなどを全て知り尽くしておりますので、そのような背景の中でのシートのセッティングを行ってみましたが、このシートは十分にご自身でのアジャスト機能がありますので、少し苦労は少ないです。真ん中から手入れた方がいいよ。端だと曲がっちゃうからね。まあ、絶対出ますよね、ポジション絶対ポジションは出ますよね。メモリー残ってたりするんじゃない、もしかして。オッケー。ちょっと気をつけてもらいたいのが、はい、今の状態で前のファイトをとりあえず電気で下げてもらって、はい、下げてもらっていいですか。はい、必死ですよ。いっぱい下げてもらって、であと後ろをいっぱい今上げてみてください。面白い。あ、なるほど。前側の底が触る可能性があるので、これぐらいまでいっちゃうとレバーが当たっちゃって、はい、スライドがリリースできないんですよ。あ、はい、なのでこういう使い方はちょっと気をつけてください。ということで、調整しろ、非常に大きいシートなので、逆に、設定の仕方によってはたまにハンデが出ることもございます。ということで、同様なシート、また同様なお車で、レカロシートを装着することによって快適に運転をしたいと仰せの方は、ぜひジェットセットにアクセスをお願いいたします。